ね、チープやったんですよ。お金出すのが。今アメリカ米がめっちゃ安いんですよね。まあまあ、何カリフォルニア米ですか。うん。今僕らの地元で出てるのはパールライス米が出てますよね。パールライスっていうのはもうそういうのは外国団体ですよ。精米工場。なんかそういうとこはなんかどうもお金儲けばっかりしか考えてないんじゃないですか。うん。あっちからも取り、こっこっちかちかららもも取りっ取りってて、いうのが、一般庶民のね、今の現状ですよね。だからそこ自体がまずもうちょっとまあ間違ってる。だからもうちょっとこう国がやることっていうのは儲けたらいけないんですよ。行政もね。でしょ。儲かったらダメって言われてるじゃないですか。で儲けてるじゃないですか。でその儲けたお金は本当はどうせなあかんのって国民に返